おはようございます、本日のコーヒーはこれです。キリマンです、キリマンというとですね、この前まで、500回記念、週刊フレーバー500回記念の、ところで使ってた、小さな初恋を使ったブレンドがありましたね。それの、ベースになっているのがキリマンジャロです。まあどちらかというと、うちのキリマンはですね、酸味を抑えるように焙煎してある感じなんで、飲みやすい方ではありますが、まあそれでも、酸味を持ってるのはまあ事実なんで、好き嫌いの激しいコーヒーですというような表現で、まあキリマンは紹介しております。今日の格言はですね、こちらを用意しました。ノウハウは小さいことの積み重ねであると。まあなんか当たり前っちゃ当たり前のような感じもしますが、ノウハウってこうちまちましたものの、まあなんつうんですかね、積み重ね出来上がってきてるみたいなとこあるので、その辺をちょっと解説してみたいと思います。あとはあれですね、まだまだやってますよ。週刊フレーバー500回記念、ズボラコーヒー1袋買うともう1袋、プレゼントという、企画ですね。これまだまだやってますので、よければご利用ください。それではコーヒーを立てましょう。まず真ん中ですね。このコーヒーの粉にお湯をかけてすぐに膨らんでこなくて、ある一定のところからぐーっと膨らみ始めます。ここで膨らみ始めました。そうしたら周りにかけますね。このぐーっと膨らみ始めるっていうタイミングは何かというと、下に、コーヒーの、まあ、粉に対してお湯をかけてるわけですけど、下に下へとだんだんこうお湯が染み込んでいくわけですけど、下まで完全に到達するともうそれ以上こうお湯は下へは染み込めないわけですよね。こうするとそこで初めて、底についた状態になると、上に膨らむしかまあ方法がないわけですよ。だから一気に急にこう膨らむような現象が起きるわけなんですね。まあといってもこれは松屋式にまあ限ったことというふうな意見もございますが、まあとりあえずお湯のかけ方としてはそういう感じになります。つまりどういうことかというと、下にこう染み込んでいく間はコーヒーの粉って思ったほど膨らんでこないんですよ。で、膨らんでくるのは当然コーヒーの粉が下まで到達すると、お湯は下へこう流れようとする力がもう止まりますんで、そうすると止まるとそこで初めて上にこう膨らもうとする力が、強く働くようになるんですね。最初もお湯かけた時は、下へ染み込もうとする力と上に膨らもうとする力両方が、まあ引っ張り合う状態になっちゃうんで、あんまりこう膨らんでこないんですよ。ところが、完全に下へ、到達するともう上へ膨らむ力しかなくなるので、イメージとしてはそこからぐんと大きく膨らむような感じになります。まあそこら辺がまあ大体はい、1分経ちました。まあそこら辺がどちらかというと、下にお湯が通ってしっかりと、下まで貫通したなというまあ目安になる場所ですよね。結局そういう、部分でもこう何回も何回もやってると、あれなんでコーヒーの粉って最初からすぐに膨らまないんだろう、例えば最初から膨らまないんだろうという疑問に対して、例えば、
ポットの筒先のお湯が、ぬるいからではないかというふうに、思うわけですよ。そうするとじゃあ今度は筒先のお湯を、捨てて、筒先のお湯を温めて、お湯を差したらどうだろうか。そうすると今までよりは膨らむようになりますよね。あ、そうか、筒先のお湯なんだというふうになるわけです。で、今度は、さっきやったようにお湯をこう差してるとある一定のとこでぐんと膨らむとこがある。これはなんでだろう。もうそういうこう細かいちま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 下部分の積み重ねが、抽出のノウハウというふうになってくるわけです。そうすると一つ一つ、細かいノウハウが、まあ簡単に言うとジグソーパズルのようにですね、こう少しずつ少しずつこうつながっていくわけですよ。そうするとコーヒーの抽出なら抽出、焙煎なら焙煎というものが少しずつ見えてくるようになるんですね。ただこの少しずつ見えてはくるんですけど、これどこまでその絵が広いかが分かんないわけですよ。今こうそのジグソーパズルをこう作り上げていったとしても、実を言うとすごい大きな絵かもしれない。ただ途中までの絵の絵柄まではなんとなく見えてきましたよちゅうので喜ぶわけですよね。だけど全体が見えてるわけじゃないんで、だからいろいろなノウハウというのはいろいろな人がいろいろなノウハウをこう寄せ集めてくると、こうすると絵がもっと大きく見えるようになるので、だから、そのジグソーパズルのようなちまちましたものっていうのは当然こうプロの方がたくさん多分ジグソーパズルの絵を、パーツをこう、くっつけて、まあ絵としては広い面積を作ってるかもしれないけど、一般の人だってジグソーパズルの絵をある程度こう完成させてるわけですよ。でその完成させてる部分っていうのは当然ね、プロとは違う視点で完成させてるので、あとそことそこを組み合わせればもっと大きな絵が完成していくわけですよね。だから、多くの人の知恵が、集まればですね、例えばコーヒーというものの、抽出であったり焙煎であったり、いろいろなものがですね、そのジグソーパズルの絵が完成に近づくんじゃないかなという気はします。まあとりあえずまあ一人一人がですね、ちまちまと、この発見を繰り返すことが、まあコーヒーというものは大事じゃないのかなという気はしますね。はい、とりあえずコーヒー入りました。はい、代表コーヒー入りました。はい、キリマンジャロでございます。あ、キリマンジャロ。はい、この前まで深い初恋で使ってた、小さな初恋、小さな初恋の、ベースになってた、キリマンジャロですね。は
はい、はい、この前はキリマンの深入りを使ってましたが、もうキリマンの深入りはもう、フレーバーには存在しなくてですね、あの時限りの、深入りでしたね。あ、どうでしょうキリマンに。はい、この間のテスト焙煎の時にコメントで、はい、うん、キリマンジャロ美味しかったですっていう、ああ、うん、なんかありましたね、うん、甘くて美味しかったですっていう、ね、うん、まあ私もそんな感じがします。すごく酸が強いってわけではなくて、そうですね、うん、あんまりこう酸強くないですね、うん、まあどっちかというと飲みやすいキリマンですね。はい。ということで、本日のコーヒーはキリマンジャロでございました。今日の、格言はですね、ちょっと、あれですね、ノウハウは小さいことの積み重ねであるというような感じで、まあ一応ジグソーパズルに例えて、説明してみましたが。そんな感じでございます。で、まだまだやっております。週刊フレーバー500回記念。ズボラコーヒーはですね、一袋買うと、もう一袋、おまけでついてくるという 50% オフやっておりますので、よければ、昨日がコーヒーの日でしたかね。うん。あんまりコーヒーの日と関係なく、普通に営業しておりましたが、今日も、コーヒーの日の次の日ですが、ね、何も関係なく普通に営業するつもりです。ということで、仕事に戻ろうと思います。